あとはこのケース継続してスチールの可能性はありますからね、はい、ファーストランナーのケア大事ですね、1回の先制打は柳田がヒット、高志が送ってランナーをセカンドに置いてからのタイムリーヒットでした。引っ張ってレフト線です。栗山追いかける。一塁ランナーは三塁キャンパスを今回った回った回った、今ホームに向かってくるボールが返ってくる。どうでしょうか、タッチはアウトだ、アウトだ、ナイスブロック。ホームの進入許しませんでした、住谷が守った。しかもいいこの栗山から中継プレー。いやー今土井さんいいプレーがライオンズ見えましたね。いや守りましたね。このボールが返ってきました。一塁ランナー柳田が帰ってきたんですが、ここはタッチアウト。守りで1点をしのぎましたライオンズです。